じゃあ今から佐賀に行きます。いけら。そっちも行く？いや、俺は行きたいだけ。お前いかん。OK。よっしゃ。じゃあ、行きますよ。あっちいいね。革靴あった。よっしゃ。今日はね、俺が割と。あっちへ。よし。すいません。すいません。よし。したということでね、はい、今佐賀へ向かっておりますと、昨日に引き続きですね、はい、で今日はねどういったことかと言いますと、まあね本当十数年ぶりに会うことになるんですけど、まあ僕がね20代ちょうど中盤ぐらい、まあ、佐賀のね鍋島っていうところに住んでて、でまあとある病院にね、あの理学療法士としてリハビリの先生をしてたわけなんですけど、でまあもちろんスノーボードをがっつりやってた時期でもあるんですけどね、でそこのまあスノーボードもするし、まあよくね天山スキー場でもあってて、でなおかつねその時病院のね事務員さんだったね方なんですけど、今日はねその方から久しぶりに電話をいただきまして、まあちょっとね会いたいねっていう話で、ちょっと話を聞きたいねっていうことでね、まあ言っていただいたので、じゃあ会いましょうと。でもやっぱもう十数年経ってるんで時は流れて、当時独身だったんですけど、まあ、その方もやっぱり結婚されてお子さんもおられてですね、まあちょっといろいろ話が聞きたいよっていうことを言っていただいたので、今日はね、バリッと髪の毛をセットして、はい、まあ久しぶりなんでね、積もる話もあるんですけど、まあ、まだ子供がちっちゃいということでね、待ち合わせはジョイフルなんで、なかなかわちゃわちゃすると思うんで、ちょっと時間をね、まあ端的にね、ピャッピャッピャッと長島さん的に擬音使うと、ピャッピャッピャッとね、時間を短縮して。要点ドーンで、用意ドーンの要点ドーンで行きたいと思っておりますので、ね、いやー眠たい。どうですか天気は。晴れですけど雲がいっぱいって感じですね。今宮前柳川で降りて沿岸道路でね、この無料高速みたいな、まあ、バイパスっていうんですかね、無料バイパスみたいなので佐賀市の方に爆直しておりますということでね、やっぱ3連休ということで車が多いっす。ちょっと予定してたのより30分ぐらいね、ちょっと遅れが出てます。まあそれでもね、まあ剣道してたんでね、やっぱ30分前行動ということで、なぬなぬ、まさかの雨で、そしてうわ事故ってるやん、パトカーと救急車。はい、熊本に帰ってまいりましたということで、結構ギリギリになっちゃってますね。今日は今から町の方にね、熊本の町に繰り出なければいけない。7時半に町です。ただいま6時40分。果たして私は間に合うのでしょうか。うわめっちゃ混んでるんだけど、一時停止はしっかり止まります。はい、指示器を出して曲がります。めちゃくちゃ混んでます。こんなに